私にとって敬語が一番難しいです。今日の文法は、にとって。これは何々の立場、サイドから言うと、と言いたいときに使います。to, for, や、from the standpoint of のイメージです。作り方は、ネオンプラスにとって。ネオンには、人、日本人、会社、学生など、人やグループがよく入ります。にとっての後には、難しい、大切、大変など、ジャッジする言葉がよく来ます。